はい、皆さんこんにちは。ネットビスアナリスト横田修林です。今日はですね、今月に起きた人工知能 AI に関するニュースをですね、一緒に振り返っていきたいと思います。はい、ではですね、まず最初はですね、このニュースから言ってみたいと思いますが、これ結構ね、衝撃だったんですけど、10月の頭でしたかね、9月の終わりかにありました AI 美空ひばりというですね、まあ、NHK のですね特集があったんですけど、まあ、実際に美空ひばりさんは、昭和のね、歌姫ということで、もう亡くなってしまっていますが、美空ひばりさんに今の曲を歌わせてみたということで、例えばアナ雪のですね、ありのままでみたいなのを歌ったものがですね、放送されたんですが、まあ、当然ね、その後に生まれた音楽ですから、歌うことは絶対ありえないわけなんですけど、実際に聞いてみるとですね、まあまあ、似ているというかですね、そんな感じがするんですよね。で、すごいなぁと思いますね。AI によって、その音声認識によってですね、本人が歌ってるかのようなものができるってことは、もうね、いわゆるカバー曲っていうものは難しいなと思うんですよね。もうカバー曲なんぼでも作れちゃうし、で、それたくさん作ってですね、良かったやつが売れればいいというようなことだったら、何でもできちゃいますからね。いや、すごいことになったなと思いますね。まあ、ボーカロイド、ヤマハさんのボーカロイドの技術によるものなんですけど、こんなニュースが入ってきました。はい、そして二つ目ですね。二つ目はこんな感じのニュースです。顔が隠れていても全身の特徴から人物を特定する AI ということで、日立が開発したっていうものですね。まあ、これなんとなく、例えば皆さんもわかりません。こうなんか、素振りというかですね、手振りとかですね。こういったものから、前に歩いてる方、あの人じゃないのとかって思ったりすることがあると思うんだけど、まあ、このようなことがね、まあできるようになったということで、やっぱりこう動きってやっぱり特徴があるんですね。例えば性別とか年齢とか服装とか所持品とかですね、その、あと癖とかこういったものから認識するということなんですけど、まあちょっとこの精度は気になりますが、まあ、例えばですね、その防犯カメラなんかを使って、ある特定の、まあ、犯人だったりですね、特定の人が現れたということが認識できるようになるんだとしたら、これはすごいなと思いますね。こんなニュースも入ってきました。そして3つ目のニュースはですね、はい、AI によるセールストークは人間の4倍も高い売り上げを見せたっていうですね、ものがあって、もうこうなるとですね、まあ、例えばセールストークっていうのはパターンですから、相手を喋ってる内容とか考えてることを引き出してですね、そしていかにね、シナリオ、ストーリーをたくさん持っている人が、まあ結局勝つわけなんですけど、これができたということで、人間よりもですね、セールストーク。まあ、で、例えば普通に喋ってしまうと、まだ AI が喋ってるってことを見抜けたりね、するんですけど、まあさっきの美空ひばりぐらいまで行けばまだあれですけど、なかなかね、まだ難しいんですが、ただチャットボットみたいなものであれば、もうこれテキストを人間が打ったのか、ロボットが打ったのかが、まあわからないですから、このぐらいのレベルまで来てるっていうことなんですね。で、面白いのは、その事前にその AI がやってるっていうことを言わなければ、人間だと思って相手がね、そのチャットボットに返事を返していれば、4倍の売り上げになるんだけど、相手は AI ですよ、チャットボットですよってことがバレるとですね、やっぱ成果が人間より劣ってしまうっていうことが、まあ、ここで実験結果が出ていてですね。非常に面白いですね。だから、まだ普通の人にとっては AI の方より人間の方を信用しているから、だからそういう結果になると思うんですけど、いつかこれがね、逆転する日が来るのかということが課題です。それは人間自身にかかってる。まあ、よく、何ですかね、シンギュラリティとかって言うんですけど、シンギュラリティが起きるかどうかっていうのは、人間自身にかかっていて、人間が AI に負けだと思った時点で負けですね。だけど、AI に勝ってると思っていたら、結局人間の方が、人間が喋ってんでしょっていうことを信用しようとするわけだから、ここは逆転しないと思うんですけどね。だから、こういうふうに伏せてやってしまうと、もちろん結果が変わってしまいますが、まあ、実際に、対面で話すとかですね、人間になるということで前提であれば、僕はまだまだね、勝ち目はあるんじゃないかなと思っています。はい、そして続いてのニュースなんですが、まあ、中国でね、結構あるニュースなんですけど、中国の方で宿題を自動で書き写すロボットが
売買されていて賛否両論なっていうものがありますが、これも面白いですね。まあよく、なんかね、お経を写しなさいとかですね、なんか教科書に書いてるのを写してきなさいみたいな宿題がありましたけど、これって果たして意味があるんかなと思って、まあそのね、まずは、何でしたっけ？マネブ？マネブことから学ぶが始まるんだということで、まあね、シュハリーっていう言葉もありますけど、まあ、そういうふうに、真似をするとこから始まるっていうのが、まあ勉強でね、王道と言われてるんですが、まあ、これをね、ロボットにさせたら意味ないんじゃないのっていう話と、そうじゃなくてもね、学ぶ方法があるんじゃないのって、効率化した方がいいんじゃないのっていうこととかですね。まあ、いろいろ賛否両論あるわけなんですけど、まあ、こういうものがね、これからもいっぱい出てくるんでしょうね。その、やっぱりこう、複製技術っていうものが、やっぱりですね、人間が進化する上において非常に重要で、複製して、つまり再現できる技術ですね。これによって人間はですね、どんどん容量よくですね、賢くなっていたわけなんですけど、なので、まあそのね、複製する技術があるんであれば、任してもいいじゃんって考えるのはね、わからんでもないなと思いますね。はい、では続いてのニュースなんですけど、5つ目のニュースなんですが、はい、AI 記者、AI 小説家、そして AI 作曲家もということで、創作する人工知能を支える技術ということで出てきています。まあ、最近ね、そのアナウンサーがニュースを読んだりとかするものっていうのは、まあ、これは、実際の記事なんで、記事というかニュースなんで、まあ、そんなにね、オリジナル性はないですけど、ただ、記者っていうふうになると、まあ、自分のちょっと意見も加えたものをですね、新聞の記事とかに書いたりしてるので、ここはですね、やっぱりちょっと創作、オリジナルが問われる部分じゃないかと思うんですけど、これらのものが、どのぐらいね、書けるかということがニュースっていうかですね、実験結果出てるんですけど、ただ、これもさっきと同じ話で、前にもね、僕と音声でもたくさん話をしていますけど、これ人間が喋ったかロボットかっていうことを事前に言わないで、実際に小説が売れて、音楽が売れてみて、実はこれ AI が作ったんですっていうふうに、後出しでぜひね、やってみてほしいなと、そういうね、ミュージシャンとかが出てきてもいいんじゃないかなと思うんですね。例えばヒット曲が出てから、これは実は AI が作曲しましたとかね、AI が作詞しましたみたいなものとか、何か絵で賞を取ったら、これ実は AI が書いたやつなんですよっていうのは、後から出てくるっていうのがあってもいいかなと思います。で、もしそれ AI が取った場合は、表彰とかどうなるんだろうとかね、ちょっと思いますけど、印税とかどうなるんだろうとかと思いますけど、まあ、なんかそういうね、挑戦、誰かしてほしいなと思いますね。はい、では続いてのニュースなんですけど、まあ、ローマ法さんがこんなことを言ってますということで、AI の発展に継承ということで、新たな野蛮な世界につながらないようにということで、ローマ法さんの言葉が出ています。まあ、以前は検索エンジンとか SNS に関してですね、もっと静かにというかですね、もっと、自分を見つめなさいとかっていうね、つぶやきをしたということで話題になりましたが、今度は AI に対して継承ということになっています。まあ、一つのね、その考えとして、まあ、ローマ法さんぐらいの影響力がある人が、まあ、AI についてですね、このように語るってことは非常に重要かなと思っていますね。まあ、何でもかんでもね、AI に任せようって考えるんではなくて、もうちょっとね、人間にできることとか、人間と AI の共存みたいなのを考えていってもいいと、確かに思いますよね。はい、続いてのニュースなんですが、続いてはですね、AI でハイビームを自動切り替えるする技術というものですね。これはもう画像認識技術があるので、そんなに難しいものではないと思うんですけど、その人間がね、相手、車がね、対向車がハイビームだった時に、眩しいんじゃないかなと思ったら下げたりとかね、どのタイミングでしてるかってことは、これ当然ディープラーニングですね、学習していけばわかるわけで、まあ、いろんなことから認識してですね、考えると思うんですけど、まあ、このようなものっていうのは、今はね、このオンオフをね、手でパコパコやらなきゃいけないんだけど、これが確かに自動で切り替えるようになったら、便利かなって気はしますよね。こんなものも開発されてきましたということですね。そして、続いてのニュースなんですが、続いては、理想の、ね、話をちょっとしたいと思うんですけど、はい、理想のね、なんか考えていったときに、この例えば美容とか整形とかっていうもので、理想の顔になるまで、ね、AI が支援するというですね、美容整形があると。
いうことですね。まあ、こう、まあ、人間が聞いてね、その通りにやっていってもいいんですけど、たくさんのパターンを持っている AI さんに、たくさん出してですね、予測を出して、収支はこんな顔になりますよって予測を出して、まあ、事前にですね、まあ、例えば、石原さとみみたいな顔になりたいっていうことあるかもしれないけど、実際自分の顔を、今からこういうふうにしたらこんな風になるよっていうのをね、石原さとみを見せたところで、それに近づけるだけの話だから、だから、こうなるよっていうものをですね、AI の予測で見せられるわけですね。で、それと、実際の、手術した後に同じ顔に近づいてるかどうかっていうことで、例えば精度が9割ぐらいしかなければ、逆に言えば9割の精度のね、整形後の写真とかっていうのを見せることができるわけですよね。このような技術っていうのは、まだまだ進んでいくのかなって気がしていますよね。はい、そして続いてのニュースなんですけど、LIXIL が、排便すると AI が画像処理するトイレということで、形とか大きさを国際指標で自動判定っていうのがあるんですけど、これね、すごい面白いなと思ったのは、例えば、そのトイレの、その排便した時に出る、まあ、うんちの形とかですね、色とか、見た目の雰囲気とかね、硬そうとか柔らかそうとか、こういったものから、その健康判断したりするっていうことは、まあ、実際あるわけですよ。だけど、これを人間が今まで、お医者さんとかやってるわけなんだけど、これをロボットにさせると、人間はあんまり嫌ですよね、その仕事って。あんまりやりたくない仕事ですよね。だけど AI は嫌な気はしないし、何も文句がないし、そして人間よりもたくさんのデータを見て分析できるので、そういう仕事からね、まずは任せていってもね、全然いいんじゃないかなと思いますね。で、まあ自分のね、うんちをですね、誰かの先生に見られるっていうのは、お客さん側としても嫌だけど、AI に見られるっていうんだったら、そんなに嫌な気はしないと思うので、こういうとこからね、AI は進んでいくのかなって気がしますね。そして、今月ですね、のニュースの中で一番ね、印象深かったのが次のニュースなんですけど、Google がですね、自分たちの研究チームによって、量子コンピューターの計算速度が、世界最速のスーパーコンピューターを大幅に上回ったっていうですね、発表ですね、ネイチャーの方でしたんですけど、スパコンですね、スーパーコンピューターで1万年かかるという特殊な計算を、この Google のですね、この量子コンピューター、量子計算機では3分20秒で答えたって言うんですよ。1万年と3分20秒ですよ。だから今、AI の欠点として言われているのが、例えばいろんなね、条件、気象だったりとか、人口だったりとか、いろんな条件から景気が良くなる、良くならないとかね、こうやったらうまくいかないっていうのを判断してですね、AI に出すことできるんだけど、ただこの関数っていうものがたくさんなってくるとですね、それを動かすものにめちゃくちゃ時間がね、売買ゲームにかかってきますので、どうしてもね、今までできなかったことがあるんですけど、ただそれが1万年か3分20秒でね、200秒ですよね、答えれるようになればですね、たくさんの計算式を入れてですね、そして一番いい答えをね、出していくことができるので、もうここまで来るともう絶対に人間はダメだ、勝てないってところまで、来てるんじゃないかなと思いますね。こんなニュースもあって、量子コンピューターね、いよいよ出てきたなという気がしていて、注目ですね。はい、今日はですね、人工知能 AI について2019年10月のニュースを振り返ってみました。ネットビジネスアナリスト横田修林でした。ありがとうございました。バイバイ。